Japanese illustrator, Lily Frankie as Jeffrey. From Natsuki Koomura, Eleza Aikida, Masaharu Fukuyama, Joe Nagiri, Katero Yoshida, Pierre Taki, Shinasuke Matsushima, Masami Nagasaya, Kasha Basuki and Takemura. Unfortunately, Lily Frankie discontinued Jun Kunimura, Toru Muranishi, and Jade Albany Pietrantonio, due to cancellation when Takeuki Yamane and Kimiko Yomi staking, when Kunimura cancelled. Today as Natsuki Koomura, Lily Frankie, Eleza Aikida, Masaharu Fukuyama, Joe Nagiri, Katero Yoshida, Pierre Taki and Masami Nagasaya, with Shinasuke Matsushima, Kasha Basuki and Kazuki Katamura, including Shinichi Tsutsumi, Takemura, Yuta Matsushige and forced Tomoko Yamaguchi instead, with new members of Yusuke Akademi and Anna Takuchi, with including Vijimiko girls such as Ae Nakaya, Nanami Asahi, Mio Minato, Eri Furuta, Peoi Kobaguchi, Rumika Fukuda, Ryo Yashida, Hikaru Fuchigami, Hikaru Nishimoto, Hiruma Yoshizawa and Yumi Mizuusuki, from the members of Vijin. Nico Girls. Jun Kunimura has Kani and disappeared Lily Frankie that discontinued and cancelled due to unknown reasons of Kunimura that no collaborations of Chinese girls from Frankie and Mistake Kimiko Yo, Naotani, Amitamite, Yuri Tsunamatsu, Koyuki, and Miku Uruwil, that disappeared Lily Frankie the no more Jun Kunimura and Akira Imato disappeared Frankie and no more Kunimura that betrayal Frankie. Jun Kunimura discontinued Lily Frankie that cancelled when disappear. Meanwhile, Tatsuji Tameyama restoring Jun Kunimura that Lily Frankie cancelled after will forgive Chinese girls. Also people search such as Natsuki Koomura, as Rosie. Masaharu Fukuyama, as Martin. Joe Nagiri, as Robin. Katero Yoshida, as Peter. Pierre Taki, as Erwin. Shinasuke Matsushima, as Jimmy. Masami Nagasaya, as Wendy. Kasha Basuki, as Helen. And Takemura, as Imelda. With crews from Team Jenny S. Irakazu Kurita, film producer. Hitoshi On, screenwriter and film director. With Team Lika-chan as Shinya Tsukamoto, film editor and producer. And Kazuya Shiraishi, film director of Super Doll Lika-chan. Jun Kunimura has disappeared Lily Frankie that termination with no Akira Imato and Kimiko Yo. Lily Frankie will force his collaborations of Hiro Ijiga. With including Kazuki Katamura, as Alfred, now named, as Kazuma Kiwabara the mention of Yu Yu Hakusho characters. Eri Sadeguchi, as Yume. Yusuke Akiba, as Hideya. Eleza Aikida, as Jenny. Tomoko Yamaguchi, as Christy. Ryo Ishibashi, as Albert. Yasuke Bazooka, as Eddie. Makamichi Hayami, as Nathan. Miyuka Tamuki, as Kitty. And Nami Iwasaki, as Camille. ミス・フラッシュ2022グランプリ2人目の受賞者は大塚アンナさんです。大塚アンナさん、改めましてグランプリおめでとうございます。それでは霧島聖子さんからティアラの贈呈でございます。皆さんこんにちは、大塚アンナです。今回ミスフラッシュ2022グランプリという報告をこの場ですることができて本当に本当に感無量です。ここまで支え応援してくださった皆様には感謝の気持ちでいっぱいです。Thank you.
の浅川奈々は知ってるのになぜ25歳の神谷さんが出たのかという疑問がありつつも、まあ、皆さんも映画を見ていただいた後なので分かると思いますが、この若さに負けずに頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。なんでしょう、でも今回このスケートリンクに来て思ったのが、こういうスケートを一緒にこう楽しみたいですね。やっぱ素敵なところでご飯食べたりとかそういうのも憧れるんですけど、冬にスケートでこうキャッキャキャッキャしながらなんかもうここで汗かくほどスケートして2人でほっとあったかい飲み物飲んで帰るみたいな、そういうデートとかしてみたいですね。ああ、手ではなかったですね。普通にもうなんか前張りするとか言われたけど、めんどくさいからいらないっすって言ってなんかする方が恥ずかしくて、だって温泉入ったら男同士だったら普通に見えちゃうとこだしみたいな、うん、いやまあそうです、私の人生の中では一番高かったですね。21年と半年ほど生きてきて嫌です、絶対嫌です。だってその界隈というかの中では安すぎるから、恥ずかしい、お恥ずかしい値段です。全然、はい、頑張って頑張って買ったぐらいです。ですね、数字で言うと250です。250の単位で言うと cc です。で動作で言うとこうですね、あこうかな、あこうかですかね。やっちゃってますね。なんかなんか今年のでも夏前とかですかね。めちゃめちゃ最近です。もうビクビクしながら気をつけながら乗ってます。あ、バイクです言ってなかった。ありがとうございます。ちょっとこれからはバイク的な北向き的なのも見せていけたらなと思ってるんで、ぜひインスタのフォローをよろしくよろしくお願いします。頑張ります。これのオファーが来る2週間前に知り合ったんですよ。神がかったタイミングだったんで、これは神さんがやれって言ってんだなと思って前のめりに受けました。撮影中はリリーリリーって呼んでたんだけど、まあ、終わってケンジ君に戻るじゃないですか。ケンジ君はいまだに俺のことマルって呼んでくるんですよ。マルさみたいな。だからまだなんていうか、もう本当に混ざり合って溶け合った結果抜けなくなってる感っていうか、たった2週間だったけど、まあ、ケンジ君の言葉をつづ使うとあと1週間あったら死んでたかもみたいなぐらいの濃度の濃さで燃やせたものなんで。週刊プレイボーイで撮影したんですけれども、私自身初めてのグラビアでフィッティングとかも撮影の前にしたんですけど、どんな水着を着るかとかどのぐらい撮影するのかとか何もわからないままフィッティングに行って、いろんな水着を着て当日何にするか決めたんですけど、それもすごく楽しかったです。去年の10月に沖縄で撮ったんですけど、沖縄も初めてで修学旅行とかでも行ってなかったので、撮影の前日に入りしたんですけど、マネージャーさんと沖縄でずっと食べ歩きして満喫できました。もっとなんかしっとりした感じで撮影していくのかなって思ってたんですけど、カメラマンさんとかスタイリストさんもみんなすごい優しくて、なんか親戚みたいな感じのテンションで話しかけてくれたので、リラックスして撮影ができました。ではお気に入りの写真を3枚選んだので紹介していきたいと思います。1枚目は赤い水着でデジタル写真集の表紙にもなった水着で、この水着はなんかフィッティングの時に一目惚れした水着で楽しみにしてたので、デジタル写真集の表紙にこれがなってすごい嬉しかったです。結構しっとり
した感じで撮りましたね。笑顔っていうよりはアンニュイな感じの大人っぽい表情で撮るように心がけました。2枚目が花柄の水着なんですけど、撮影した日に絶対夕日が出た時に撮りたいねってなって、それを狙いながら撮影をしてたので、結構夕日が出る直前は急いで着替えていろいろ撮ったりしてたんですけど、結構ドラマチックに撮ってもらえたかなって思います。3枚目は白に小花柄のちょっと女の子っぽいような水着なんですけど、ちっちゃいお風呂みたいなとこで撮って、タイルとかに寝そべって撮ったりしたんですけど、一番自分の中で今までなかったような大人っぽい写真が撮れたかなって思ってて、結構普段が笑う感じの性格なので見たことない自分だなって思いました。今日紹介した3枚の以外にもいろいろな表情のカットがたくさんあるので、ぜひ見てもらえたら嬉しいです。以上、カオズアスカでした。バーイ。 WWS チャンネルをご覧の皆さん、小林玲です。2019年末に5年目のアグレセンスというグループを卒業したんですけど、それ以降は女優として舞台にチャレンジしています。こういう写真展は何度か、やらせていただいていて、今回その福島さん、福島雄二さんという方とご一緒させていただいたんですけども、福島さんとは2回目になります。で、前回がそれこそグループを卒業するタイミングで、今回がまた事務所を退所して新たなスタートを切るタイミングということで、福島さんに節目に撮っていただいて、楽しんでいただけたんじゃないかなと思います。今回は、いつもはすごい企画をたくさんやったりするんですけども、今回は写真展と一緒に写真も見てもらいたいということで、ミニ企画を一つやって、その後に特典会をメインでやらせていただいたんですけど、心理テストをしたんですよ、みんなで一緒に。すごい、でも皆さんも楽しんでいただけたので、嬉しかったです。前回が岡部で、今回がもう完全変態ということで、撮影を終えた後に決めたんですよ、タイトルを、福島先生に。で、それが、卵から成虫へと変化していく姿、さまざまな姿を福島さんに収めていただいたので、成長したというふうに込めて、このタイトルを出していただきました。でも、漢字で完全変態はインパクトがあるなっていうのもあって、はい、このタイトルにしました。自分自身で、前回から約2年が経って、やっとそのモデルのお仕事の他に、女優の方も舞台とかも出させていただいて、やっとなんか女優って言っていいのかなっていうふうに思えるようになりました。 WWS チャンネルをご覧の皆さん、小林玲です。今回2度目の写真展、完全変態を開かせていただくことになりました。2年の間でも人の顔ってこんなにも変わるんだなと自分でも驚きでした。皆さんにぜひぜひ見ていただきたい作品たちになっております。ありがとうございました。長く愛用してるもの、特にこれっていうのは僕なくって、その時の自分 の気分とか洋服に合わせてサングラスを変えてみたりとかはしてますね。だからこの形のこれじゃなきゃいけないっていうのはなんかなくって、アイテムとかって結構僕大事にする方なので、基本的にはもう全部がもうお気に入りのアイテムなんですけど、でも中にはそういうヴィンテージものの、まあ、例えば、まあ、定番ですけどレイバンのサングラスがあったりもしますし、もっとハイブランドとかで、まあ、サングラスがあったりもします。どうも、美脚 YouTuber の岩崎奈美です。この度、私岩崎奈美、こちらの週刊プレイボーイさんにグラビアを掲載させていただきました。待望のでしょうそんなことない、見て、久しぶり、4年ぶりってちゃんと書いてもらってね、嬉しいんですよ。なので今回はこのシュープレを自分で見てみたをやっていきたいなと思います。めちゃくちゃ気に入ってる写真です。なんかね、周りの、女の子の友達とか、あと結構女性系もすごいいい写真だった、すごいよね。なんか
か本当にこうすごい遠くから見てもインパクトあるね。すごいね、大変だったの結構本当に大変だったんですよ。めちゃくちゃ砂漠かってぐらい風吹いてたからな。すごいなって思ったの、これの時本当に大丈夫かなと思って、取れてるかなって不安になるぐらい風吹いてて、でもすがプロのだなと思って、こんなにでも面積ちっちゃくなんかお尻バーンって出したの、私はね結構これが好きで個人的にはねこれが好きなんです。好きな色のね、可愛い、自分我ながら可愛くて撮れたすごいね、うん、ね、これはそう、これはあれなんですよ、こうバーンって美脚でこう出したんですけど、岩崎意外とおっぱいもあるよっていうのをね、みんな分かってました。完璧でしょ、もうこのいや、もうね、全部入れてほしいやつは全部入ってるんですよ、実は。なんかすごいね、純粋に、なんかみんなに、こう、中古屋のクラビを見てすごい良かったよって言ってもらって、それがね、やっぱり、なんか僕良かったんですよ。なんか、せっかくなのでね、この YouTube でまだ、ね、出してないメイキングの映像とかを撮ったので、見てもらいたいなと思います。それではメイキングスタート。うん、これめっちゃ美味しい。欲しい？あげへん。嘘、あげる。はい、あー、ほら美味しいやろ、言った通りあ、あれ灯台じゃない？登れる灯台って珍しいんやで。行こう、もう早くわあ、めっちゃグルグルしてる。あ、景色綺麗やね。すごい、ここ来たら伝えようと思ってたんやけど、大好き。だから付き合ってほしいです。嬉しい。キスして。今日は楽しかったな。これから楽しみやな。いつも心に納豆だし。皆さんこんにちは、高槻美穂とみほりんです。この度ミスフラッシュ2021ファイナリストに進出しました。パチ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 、ありがとうございます。皆さんが応援していただき、たくさんの愛を届けてくれて、ここまでやっとやっと来ることができました。もっともっと皆さんと一緒に素敵な景色を見ていきたいです。これからも納豆のように粘り強く自分らしく楽しんで、感謝の気持ちを忘れずグランプリ目指して頑張りますので、皆さん一生ついてきてくださいね。応援よろしくお願いします。絶対絶対グランプリ取るぞ。はい、今日はですね、皆さんに教えたくない教えたくないけど、教えたくないけど、この企画をやりたいと思います。
企画とかの名前はないんですけど、とにかく私、G カップのグラビアアイドルとしても活動しているんですけれども、水着をね今回大量に買ってきました。でその水着紹介をしたいなと思います。なんとどれくらい買ったかというと、じゃん、大量に買いました。全部で7着入ってます。でどこで買ってるかって、結構グラビアって本当に水着の量が半端なくて、今家にも40着は多分あると思う、40あるかな、40あると思う、あるんですけど、実際着てない水着の方がめちゃめちゃ多くて、最初グラビア始めた時よりだんだん水着の趣味だったりとか、あ、こういう水着が胸を綺麗に見せるんだとか体を綺麗に見せるんだっていうのが分かってきて、もうこれしか使わないみたいな水着は20着もないぐらいかもしれないです。そんな感じなんですけど、今回は私がいつも行っているシーシェルピンクフェスタというフェスに行ってきたんですけど、これは本当に教えたくないです。もう、まあ、知ってる方も多分多いんですけど、めちゃめちゃ教えたくなくて、毎年水着を買いに私そこに行ってるんですけど、そのフェスが結構招待制で、招待カードを持ってる人じゃないと入れなかったりするんですけど、そこが今回は招待なしで入れるっていうことだったので、めちゃめちゃ混んでました。金土日でやってたんですけど、コロナ禍ずっとやってなくて、前回行ったのが去年の夏ぐらいだったかな、夏始まるちょっと前ぐらいに行ったんですけど、その時はやっぱりコロナで招待制だったのでそんなに混んでなかったんですけど、今回金曜日に行ったにもかかわらずだいぶ混んでて、まあ、水着も本当に早く手に入れないとっていう感じだったので早めにゲットしてきました。でこのシーシェルピンクフェスタっていうのが何かというと、一般のブランドで売っている水着だいたい1万5000円とか、まあ、高いものも本当にありますし、1万円以上のものの水着がもうワンシーズン回ってその旧作になってしまった水着っていうのが安く手に入れられるフェスなんですね。だいたい1着3900円か4900円のどっちかで買えるっていうものなんですけど、もう本当にブランドでしっかり売っている水着なので、質もいいし可愛いし、まあ、誰とも被らないような水着も普通に多いです。なので今回7着買ったんですけど、総額28800円という安さです。4900円の水着が2着、3900円の水着が5着の7着でした。めちゃめちゃ本当にお得、7着買って3万いかないってめちゃめちゃ安いじゃないですか。でしかもちゃんとした水着なので、普通に買ったら多分もうありえない値段になるわけですよ。7万とかいくんじゃないかなレベルなんですけど、それが3万もいかずに買えるっていう、本当におすすめのフェスなんですけど、これはもうめっちゃ教えたくない、マジで教えたくないけど、まあ、グラビアの方とかね、あと水着を探してる方とかにぜひおすすめのフェスとなっております。ただこれ女性限定で男性が入れないので、プレゼントにとかっていうことはできないかもしれないです。まあ、そのシーシェルピンクフェスタのホームページもあるので、そこでオンラインショップで購入することもできるんですけど、オンラインショップでもね、私何着か買ったんですけど、やっぱりちゃんと水着を見たいなっていうのがあったので、今回行って、もうほんと4着ぐらい買う予定だったんですけど、可愛いのがありすぎて7着買ってしまいました。なのでこちらをご紹介していきたいと思います。もうとにかく可愛い、バーってこんなにたくさんあるんですけど、まず私の水着を買う鉄則というのを伝授したいと思います。私 G カップなんですけど、骨格がストレート型、肋骨が外に向いているタイプの人間なので、あんまりくびれができにくくて、本当にウエストがシュッてまっすぐになってしまうタイプの骨格をしているんですけど、お尻もそんなにないです。88なんですけど、本当になくて、もうお尻がぺったんって感じなんですけど、まあ、胸は G カップあります。そんな私の水着の選び方は、できるだけ三角ビキニを選ぶようにしてます。胸が綺麗に見えるのと盛りやすいっていうのが一番ですね。あとは紐が後ろにこうブラジャーの紐みたいになってるというよりは、首でくくれるタイプのものを選ぶことが多いです。やっぱりそっちの方が上でしっかり持ち上げられるので、胸がある人でも綺麗に着こなすことができます。で私たち
と G カップの方におすすめで、あんまりこういうの着ない方がいいよっていうのがあるんですけど、それがフリルのついているタイプの水着っていうのがあるんですけど、あれは正直言ったらちょっと言い方悪くなってしまうんですけど、胸があんまり大きくない方におすすめの水着で、胸がある方がああいうのを着てしまうと、ちょっとフリルが下の方についてしまって、あんまりスタイルが綺麗に見えないんですね。なのでフリルタイプのものは絶対におすすめしないです。ビキニを選ぶときはできるだけ普段のサイズよりちょっとちっちゃめを選ぶと綺麗に見えます。やっぱり水着がちっちゃい方が胸が大きく見えて形が綺麗に見えるので、ちっちゃい水着、まあワンサイズかツーサイズぐらいちっちゃくても全然大丈夫です。まあ早速いっぱい着ていきながら、ここのポイントとかをまとめていけたらなと思います。水着紹介なんで見るだけではなくて、まあ来年とか今年の参考にしてもらえたりだとか、男性の方も例えば女性にプレゼントするときにどういう水着が合ってるかっていうのも参考にしていただければなと思います。あくまで私の体型に合った水着なので、その人の体型に合った水着っていうのはしっかり考えた方がいいかもしれないです。ではスタート。
恋の感じなので、なんか新鮮な気持ちで。新鮮です。いや、新鮮ですよ。思い出したりとか、新鮮です。まあ、思い出すとかっていうより、新しいことを取り入れる感じですね。想像して想像して。前向きですね。まだまだ続きますね。いや、頑張ります。行ってください。Time.
皆さんこんにちは、藤本泉です。映画ママご飯まだが、2月の4日から石川県で先行公開、そして2月11日より全国公開されます。この作品は人とタイさんのエッセイをもとに、料理を通じて見えてくる母の愛情、そして家族の絆を描いた作品になっています。私は人とタイさんの妹である人とヨウさんの役をやらせていただきました。台湾の美味しそうなお料理と、あとは母の愛情がすごく胸に染みてくるような映画になっています。ぜひ皆様劇場に足をお運びください。よろしくお願いします。以上、藤本泉でした。ねえ、履いてごらんよ。ドールリカ
は一緒だよ。スーパードールリカちゃんシューズコマリオ。ゴロはこの国にとっても必要なものです。リカはこの国の女王にふさわしい子ですよ。わかった。リカには女王としてドールランドを治めてもらうことにしよう。アル様もそれをお望みでしょう。リカが女王になるなんて、なんだか寂しい気もするわ。子供はいつか成長して一人で歩いていくものさ。リカにはちょっと早いかもしれないけどね。リカ、リカ、お前ドールランドに残れよ。え？そうでなきゃなんでデボールを倒したのかわかんねえよな。みんなリカが女王になるのを待ってるし、お前なら大丈夫。俺たちは人間の世界で頑張るからさ、お前はこのドールランドで頑張れ。ありがとう、ダイ。私、頑張ってみる。素敵だな。なんて可愛い女王様なんでしょう。綺麗ですね。ねえ、ダイ君。ドールランドの神、アルの名のもと、ここに香山リカを我が国の女王とする。このペンダントは我が国の女王の証です。女王様に命の石を。女王様に勇気の石を。女王様に愛の石を。私たちドールナイツは女王様と共に、いつまでもこのドールランドの平和を守ります。本当にいいのかい、ダイ君。リカちゃんにお別れしなくて。いいんだよ。でも、これでもう二度とリカちゃんに会えないかと思うと。さよならくらい言ったって。バカ野郎！
ういう時はそっと行くのがかっこいいんだよ。リカはドールランドの女王になったんだ。俺たちもリカに負けないように頑張ろうぜ。うん、わかった。じゃあみんな手をつないで。わあ、リカちゃん、さよなら。リカちゃん、元気でね。頑張れよリカ。じゃあな。着いたよ、みんな。帰ってきたんですね。あれは朝8時15分の船ですね。え、じゃあもうすぐ学校が始まる時間よ、ダイちゃん。よし、じゃあ行くか。行きましょう。あ、でも俺たちカバン持ってねえぞ。遅刻するよりいいですよ。そうだな。じゃあな、ルイ。さよなら。なあ、俺たちが学校休んでたの誰も知らねえみたいだぞ。今日は僕たちがドールランドへ出発したのと同じ日なんです。つまりドールランドは時空が違うから時間の流れがこの町と違うんです。よくわかんねえけど、それで何にも変わってねえのか。でもリカちゃんはもういないんだね。キリーッ、はい、おはようございます。あら、今日は香山さんはどうしたのかしら。高林くん、何か聞いてますか。リカは、リカちゃんは、どうしたんです。リカは、リカ、香山さん、遅刻ですよ。ごめんなさい、シスターチェキ。おい、リカ、お前ドールランドの女王様になったんじゃなかったのかよ。そうだよ。じゃあなんで。もう少し、みんなと一緒に学校へ通ってもいいってお許しが出たの。じゃあ、これからも一緒にいられるんですね。リカちゃん、よかった。ジェ、リカがいなくなってせいせいしたと思ってたのによ。ダイ、やったー、リカが帰ってきたぞ。やったー、ダイ、ダイちゃん。人間の世界の愛と友情がリカを立派な女王にしてくれることでしょう。リカ、素敵な人になってドールランドに戻ってきてください。